9月14日翌日の午前9時からですね、朝早くから。なるほどくん、どうした、また何かあったの。ものすごい人気だよ今日の法廷も。まあ殺人事件だからな、人気ってのもちょっと問題あるだろうけど。何言ってんの、お隣の法廷だよ。隣、お隣、ほら愛が探偵の裁判があるんだよ今日。ああ愛が探偵の怪人仮面マスクとして裁判にかけられるんだって。あ、別件になるんだ、早いね。私も見たかったな仮面マスクの裁判。どうせ。そういえばハミちゃんは、あ、里に帰ったよ、これ以上修行を休めないって。あ、ハミちゃんお家帰っちゃった、どうせ僕なんか。赤文字怖いからやめろ。ハミちゃん最近さらに熱心になったね修行。うん、1年前の事件からかな。僕のこと無視しないでください。あ、優作さんおはようございます。どうせ僕なんて殺人を犯しても誰にも注目されないんですよね。そんな注目のされ方は絶対に希望するな。いやいや、そんなことないですよ。って優作さん、まさか君が犯人。あ、いやいやいや、違います、僕しがない怪人です。いや変か、怪人にしがないもナイスも。天杉優作にの主張によると、怪人の2回目からの犯行は計画書に従っただけ。誰かが彼に犯行を指示して獲物を取り上げていたらしい。まあ、やらされてた。まあ、1回目は普通にパクってんだよな、ただ。なるほどくん、怪人のこと殺人に関係あるの？多分ね。とにかく今日の法廷はスピード勝負だよ。え、どうして？いつも通りのんびり行こうよ。いつものんびり行ってるみたいな空気感出すのやめろ。それじゃあちょっとまずいんだよ。そうだよ、まあスピード勝負だっていうのは後々分かってくるでしょうね、おそらく。さあ今日も護道と対決しましょう。これより天杉優作の法廷を改定します。弁護側準備完了しています。準備か、臆病者の逃げ工場だぜ。どういうこと。はい、そういうわけで冒頭弁論をお願いします。裁判長すっかり慣れちまったみたいだな。適用がどんどん3になるまでに早くなってんだよね。天杉優作は戦場に出るには若すぎた、それだけだぜ。さすがにそれだけでは全然わかりません。け、世話の焼ける連中だぜ。人生は戦場だ、だがだからこそ筋は通さなきゃないけねえ。そういうことだ、わかるだろ。はい、では事件のあらましを確認しておきましょう。裁判長やり手の司会者みたいだな。もうなんか結構激しめの芸人さんいても簡単に回せちゃうぐらいのバキバキの MC、 百花繚乱ですね。被害者はブス島黒部、 KB 警備会社の社長でした。裁判長が本当に冒頭弁論してくれてる。彼の死体が金庫の中から発見されたのは、13日の朝9時頃。しかし殺害されたのは前日の、午前1時だった。そしてその時刻、現場で迷子の子猫ちゃんが泣いていた。そいつがそこの被告人ってわけだぜ。それでは護道検事、最初の証人を呼んでください。さあ最初は誰が来るんでしょうか。俺は裁判中のコーヒーは17杯までと決めている。カフェインでさすがに体爆発するんじゃないか。だが本物はいつだって最初の一杯目だけだぜ。最初の証人を。じゃあ被告人天杉優作の証言を聞くとするぜ。被告人いかがですか弁護人。被告人が証人となると弁護側には不利になりますが、どうなんだろう。昔千尋さんが僕を弁護してくれた時。そうなんだよ、ここでね、ちゃんと千尋さんのことを覚えとるのよ。彼女は被告人である僕の尋問を受け入れた。この僕を信頼してくれていたから。いいよな、このシーンすげえ好きだわ。弁護側に異議はありません。被告人を証人として認めます。いい覚悟だ、なるほど。それでは天杉優作を証言台へ。なんか検事がここまでバグってるとなんか裁判長がしっかりするような。裁判長もバランサーなんだろうな、ちゃんと。さて、まあ信じながら話を聞いていくしかないね。やったんだろうあんたが。すごいな、刑事の取り調べ室みたいなことし始めた。はい、
終わり。いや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 、めそうもありません。裁判終わり。ふう、裁判の最短記録が生まれるかと思いました。優作さん、見た目だけですでに半分有罪だもんね。なかなか悪口だな。口を開けばもう半分も有罪って感じなんだよな。いいだろうさ。なあ、あんた、聞かせてくれねえか。社長を殺していないなら、なぜ警備警備へ行ったんだ。それはその、言いにくいんだよな、帰りたいな。ではそのあたりのことを証言してもらいましょう。話を聞いていきましょうか。ここら辺は俺も初めて聞く事実のところもあるだろうからな。あの晩夜中1時頃、警備警備の社長室を訪ねました。呼び出しのお手紙、その脅迫状をもらったものですから。1年前まで社員でしたから、社長室の場所は知っていました。うんうん、なかなかに重い情報が。夜中の1時というと、まさに犯行時刻の頃ですな。弱者は運命に流され、強者はそれを飲み干す。今日も苦いぜ、俺の運命。なんだかんだ言ってコーヒー飲んでるよ。確かにね、コーヒー飲み始めると理由をつけて、うん、今はちょっとなんか、この後寝るからコーヒー飲もうかみたいな。コーヒーちょっと飲んだ後、昼寝して起きるとすごいスッキリ起きられるっていう謎の情報をインターネットで見てから、コーヒーよく飲むようになりました。あの晩夜中1時頃、KB 警備の社長室を訪ねました。脅迫状聞いてみるか。呼び出しのお手紙ですか。どこかに呼び出される脅迫状は初めてでしたね。そうでない脅迫状は初めてではなかったのですか。それはもう、あれを盗めとか、これを奪えとか。ちょ、いやいや、その話はまた今度。余計なこと言うなよ。さてどうしよう。まあ揺さぶってみるか。その脅迫状にはどんなことが。500万を持ってこいって。金か、殺人の動機として十分だぜ。あ、でも、ちょっと待ってください。僕、お金を払うつもりなんてありませんでしたよ。なんかそれは殺意が介在した証拠とは。ほう、そうなんですか。だって僕には脅迫されて困ることなんてありませんから。ふむ、それは重要なポイントですな。証人、今の発言を証言に加えていただきましょう。はい。大丈夫か、優作くん。怖くなかったです。バラされて困ることもなかったし。聞いてみるか。そもそも何を脅迫されていたんですか。脅迫状には正体をバラされたくなければと書いてありますね。それはもちろん怪人仮面マスクのことだったんでしょうね。でも僕、社長には尻尾をつかまれていませんでしたから。社長には。とにかく僕、世間から何を言われても構わないんです。マレカちゃんにさえ僕を信じてくれれば。そのマレカさんは優作くんが怪人だとは信じていなかったわけか。だから僕を脅したって無駄だったんですよ。ふむ、なるほどね。社員でしたから、社長室の場所は知っていました。確か KB 警備会社の警備隊長だったんですよね。何回警備って言わせんだ。まあただ隊長。あなたが。まあ気持ちはわかる。それが今から1年前、突然クビになった。クビにされた恨みか。動機として十分だぜ。ふむ、まずいな。話題を変えた方がいいか。辞めてからの生活、クビになった理由。クビになった理由は聞いたことないね。ゆさくん、クビになった理由を聞かせてください。それは聞かなきゃよかった。世の中そんなのばっかりだぜ。じゃあやっぱり。被告に証言してください。僕、お金が必要だったんです。お金。そのマレカちゃんがお金使うの趣味だから。とんでもない趣味だな。嫌な趣味だね。なるほどくん。給料じゃとても足りなくて、僕、会社からデータを盗んじゃったんです。むむむむむむむ。KB っていろんな会社のセキュリティの情報が集まるし、僕一応警備チームの隊長だったから。データを盗んで売っちまったわけだ。それが社長にバレちゃって、懲戒免職に。全然自己都合じゃなかったし、会社正当な解雇ですね。聞かなきゃよかった。なんとか内密にしてもらって、自分から辞めたことにしたんです。優しいじゃん、ブス島。なるほどくん、何懲戒免職って。社会人が一番震え上がる単語だよ。会社に損害を与えた人間を罰としてクビにすることだぜ。あんたは特によく覚えておいた方が良さそうだな。言われちゃったよ。
証人、会社のデータを盗んだ事実なのですね。は、はい、ごめんなさい。ごめんなさい、うん、ごめんできるのは偉い。この事実は重要です。証言に加えてもらいましょう。これで状況はガラリと変わってしまったな。良くない方向に。会社の機密情報を売ってクビに。マレカちゃんには秘密ですけど。どうしてそんなことを。マレカちゃんの趣味のためかな。やっぱり無駄遣いか。無駄遣いって。無駄遣い、無駄なんかじゃありません。マレカさん知らないんだよね、優作さんがクビになったこと。ああ、そうみたいだな。微妙だよね、秘密のある夫婦って。マヨイちゃんも夫婦を語るようになったか。テレビ見てんだな、マヨイちゃんな。弁護に遠い目をしないように。なんか妙に少ないよね、優作さんの証言。きっと何か言いたくないことでもあるんじゃないかな。え、なんか嫌な予感。そっとしておこうか。でもそれを聞き出さないとたどり着けないからね、真相に。うー、あの晩で呼び出し脅迫状もらってバラされて困ることは、あ、マレカちゃんに秘密でバラされちゃったらまずいんじゃない。そもそも何を脅迫されていたんですか。脅迫状には正体をバラされたくなければ。これ変わらんか、仮面マスク。おっと、今となっちゃそれは通らないぜ。どういうことですか。被害者は被告人が怪人だと証明する証拠は持っていなかった。だがあんた1年前に会社の情報を盗んだ犯人なんだぜ。あ、でもその件ではクビになって決着がつきました。それ決着ついたって言っていいのか。確かに情報を盗んだことは内密に処理してもらったけど、今さらお金を払う言われなんてありません。本当にそうだろうか。どうしたの、なるほどくん。会社のデータを盗んだという事実、ゆうさくん、それを公表されて困ることはなかったのかな。まあ、曲がったことが大嫌い、ハラダ態度ですがいるからな。会社の情報を盗んだという君の正体がバラされたら。え、ちょっと待ちなさい、なるほどくん。弁護士のあなたが被告人をいじめてどうするのです。男はひどい目にあって成長するものだぜ。そういうものです。じゃあひどい目にあってもらおうか。なあ弁護士くん。僕がですか。あんたの主張きっちりと立証してもらうぜ。天杉が会社の情報を盗んだことを公表されたくなかった理由とは。まあ、まれまれまれかちゃんだろうな。だよね、ゆうさくん。昨日聞いた話とちょっと違いますね。何がですか。君は何よりも恐れていたはずだ、君の秘密をある人物に知られてしまうこと。でもこれマルカちゃん聞いてるんじゃないの、この裁判。はうぐ。ある人物。甘すぎマレカさん、被告人の奥さんです。うわ、僕あの、なんていうか、マレカちゃんはその、どうやらうかうかしてると仕事を取られちまいそうだぜ、護道賢治。そう、すべてはその神さんが原因だったのさ。どういうことですか。神さんの小遣いのため会社の機密データを盗んだ。クビになったことを神さんに知られたくな、知られたくなくて脅迫された。そして殺人事件が起こったのさ。ふむ。そう、またあいつの思うツボか。結構はめられちゃってんね、今のところ。マレカちゃんのことそんな風に言うと許しません。いや、どうだろう。どうやらいろいろなことがはっきりしてきました。どう、なるほどくん。開廷から20分でここまで不利になるとは思わなかったよ。まあ結構しっかりと立証されてしまったからな。動機は十分です。奥さんのためにデータを盗み、秘密を守るために殺人を。行き過ぎた家族サービスとでも言いましょうか。うまいこと言うじゃん。裁判長こんなうまいこと言う立場だったっけ。動機は立証された。次へ行くぜ。あの晩午前1時殺人現場で何があったか。さあ話してみな、聞いてやるぜ。さて、まあここは聞いたからな。聞いたけど、まあちょっとおかしいところは聞いとかないといけない。社長室に入ったら目の前に怪しい人影がぬっと出てきて、ああ見たことあるな、
いきなり額を殴られたんです。僕クラクラしちゃいました。そのなんかめっちゃ美人見た時みたいな。ほんとあれをつけてなかったら死んでたところですよ。あれ、気がついたら社長の死体が転がっていたんです。あれをつけていなかったらすごい気になるね。ふむ、いきなり殴られたですか。確か昨日の探偵もそんな証言をしていましたな。怪人に後ろ頭を殴られたとか。結局それは嘘で、アイガ自身が犯人だったけど。下手な嘘を下手に真似ても誰も騙せねえぜ。そんな僕本当にやられたんですよ。あなたの証言が本当かどうか尋問で明らかになるでしょう。いいな、なるほど。依頼人だからって手を抜くなよ。そんな素振りを見せたらこのコーヒーおごっちゃうぜ。いただきたいんですが、ぜひ。その心配はいらないよ、護道賢治。そう、3の時のなるほどくんは1だったら確実にひるんでるんだよね、このターン。優作くんはやっていない、それを信じるんだ。そう、あのなるほどくんは1、2を経てきて人を信じるということをちゃんと身につけたんですよ。社長室で起こったことで、それは千尋さんから根付いてる考え方なんだよねって思うと、なんかすでに涙腺がちょっとずつ来てくると。ぬっと出てきて額を殴られて、あれをつけてなかったら、これ気になりすぎるわ。あれというのは決まってるじゃないですか、怪人仮面マスクの衣装ですよ。ま、待ちなさい、仮面マスク。あれ、そういえばこれ言いませんでしたっけ。言ってないのよ。僕念のために怪人の格好をしていたんですよ。そう、この格好で警備会社に乗り込むメンタリティすごいよな。そして KBKB の社長室に華麗に前降りました。前降りてる。なんですと。さて、なるほどくん知ってた？私初めて聞いたよ。そういえば僕も初耳だぞ。この俺ですら知らなかった。つくづく隠し事が好きな坊やだぜ。すみません、今まで言い出すチャンスがなくて。いや、そんなことないか、なんていうか言いそびれちゃうことってあるよな。6杯目のコーヒーが冷めた視線で俺を見つめてるぜ。あと11杯飲まない飲まないと。とにかく今の証言は無視できません。証人、証言を修正するように。仮面マスクじゃ死んでいましたよ。聞いてみるか。またどうして怪人の格好を。いや、だって僕怪人仮面マスクですから。何を言い出すのですか。仮面マスクならお隣の法廷でたった今裁かれている最中です。あ、そうみたいですけど、とにかくあの時僕は怪人のことで驚愕されたと思っていたものですから。あ、じゃあ別件だと思ってたんだな。なるほど、やはりここは怪人の格好で行くべきだろうと思ったんです。謎の責任感。はあ、衣装のマントが邪魔ですごく動きづらくて。なんでそんな、ま、それ常用してるんだろう。思ったより時間がかかっちゃって大変でした。時間がかかった、一体何のことだ。何それ。あの、時間がかかったというのは、あ、もちろんあれですよ。何。金庫の扉にマントが引っかかっちゃったんです。社長の死体を隠した時のことですけど。むめめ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 な、何ですか。ちょっと待ちなさい。はい、あなたが死体を金庫に隠したのですか。はあ、まあこれなんか軽い、なんかこういう犯罪あるよな。殺害現場を勝手にいじった。一体どうして、どんな理由で、どういう意図で。人がパンツを洗濯機に放り込むのはどんな時だ。はい、答えは一つ、それを脱いだ時だぜ。確かに相変わらず意味が分かりません。死体を金庫に隠したのは自分が犯人だからってことですか。分かってるじゃねえか。毎回分かりにくいよ、例え話。こういう分かりにくい例え話をゲーム実況でもやっていきたいな。弁護人、もしかして今の被告人の話、あなたは知っていたのですか。はあ、まあ。何ですか、私だけ仲間外れですか、そっち。証人、今の発言を証言の尻にでも付け加えなさい。はい。裁判長、露骨に機嫌が悪くなっちまったな。みんな知ってたんだな。慌てて金庫に死体を隠して10分ぐらいかかっちゃいました。あれ、それってさ、10分ぐらいかかったとなると、非常ブザーが鳴ってた記録がなかったっけ。1時2分だろ、1時に死んでるから10分だったらこれはおかしいんじゃないか。この記録を見てください。あ、このドヤ顔ペシペシなるほどくんすごい好き。
それは何ですかな。社長室と警備室をつなぐ非常ブザーの記録です。社長室のボタンを押せば警備員が飛んでくる。記録によると午前1時2分、ブザーが1回鳴っています。なんですって。もし天杉優作が社長を殺害した犯人ならば、非常ブザーが鳴った瞬間すぐに逃げるはずなのです。警備員がこちらに向かっているわけですからね。くっ、とぼけた坊やのことだ。ビルに警備員がいることを知らなかったんだろうぜ。それは通らないね、さすがに。優作くんは1年前まで警備警備で隊長を務めていた。警備員のことを知らないはずがありません。ほう、食いついてくる。しかし実際警備員は来なかったんだぜ。それはあくまでも偶然です。警備員がどうしようもなくいい加減でなダメな人間で、恋人の新しい彼氏にパンチを食らっていたことなど被告人優作くんが知っていたはずがない。いいね。とぼけた坊やのことだ。非常ブザーが鳴らされたことに気づかなかったんだろうぜ。ブザーはかなりすごい音です。聞き逃すことはありえない。もし優作くんに意識があったならばね。意識か？それはどういうことですか？なるほどな。聞いてるね。これ8杯目？あんたの話聞こうじゃねえか。さて、被告人の証言を思い出してください。社長室に入った瞬間、彼は何者かに殴られた。本人はクラクラしたと言っていましたが、実際は数分間意識を失っていたのでしょう。意識を？つまり気絶していたのですか？優作くんはブザーが鳴ったのを知らなかった。だからこそのんきに死体を金庫に隠したのです。それが何だって言うんだ。優作くんは気絶させられて、その間にブザーが鳴った。その事実が物語るのはたった一つ。そうなるよな。あの部屋にはもう一人別の人物がいたんです。そう、天杉優作を殴りつけ非常ブザーを鳴らした人物が。ティテトゥティテトゥティテトゥ、あ、すいません黙りますね。静粛に弁護人、それは一体。バカな、この坊やが天杉優作が社長をやっつけたんだよ。じゃあ非常ブザーを鳴らしたのは誰ですか？それは被害者じゃねえかしかいねえ。そうさ、坊やに襲われた時社長が自分で押したんだろうぜ。社長の解剖記録は内出血即死とは書いてないな。被害者は即死じゃなかった。それぐらいできたはずだぜ。それは通っちゃうな。ふむ、ブス島社長が自らブザーを鳴らした。いかがですか、なるほど君。ここは何としても真犯人の存在を立証したい。ブザーを鳴らしたのは社長じゃなかった、立証できるか。あー、でも確か社長は手袋をしていなかったから指紋は残っていないので、これはブザーを出せばいけるな。わかりました、決定的な証拠を提出します。非常ブザーを鳴らしたのは被害者ではなかった証拠は、それはもちろん非常ブザーだな。いけると思う。これが決定的な証拠です。非常ブザーですか？一体どんな手がかりが残っているのですか？何も残っていません。おいおい、開き直る前にその口を閉じ直したらどうだ。何も残っていない、それこそが手がかりなんですよ。どういうことですか？このボタンには指紋が残っていません。もしブス島社長がこのボタンを押したのならば、当然指紋が残ってるはずです。ブワッ、そうなるな。指紋はそこの坊やが拭き取ったのさ。一体なぜ警備員が駆けつけてくるかもしれないのに。自分も触っちまったんだよ、そのボタンにな。衣装を着てるんだな。被告人優作くんは仮面マスクの衣装を着ていた。仮面マスクは手袋をしている。そもそも指紋を拭く必要なんてないじゃないですか。いいですね。静粛に静粛に。どうやら一杯食わされたようだぜ。それだけに一杯飲んだわけだね。一杯飲んでるよコーヒー。いいな、迷いちゃんのこのスパイスがいいよな。しかし
もし現場に真犯人がいたとして、どうして自ら非常ブザーを鳴らしたのでしょうか。うん、そんな危険を犯さずさっさと逃げるべきだったのでは。え なんですかこの嫌な間は。どうやら手品の種も切れたようだぜ。なるほどくん、バレてるよ。とにかく整理して考えてみよう。ここまでいったらなるほどくん分かりそうなもんだけどな。真犯人は午前1時にブス島社長を殺害した。その修羅場に優作さんがのこのこやってきたんだよね。犯人は優作くんを殴って、そして非常ブザーを鳴らした。そんなことしたらすぐに警備員が来ちゃうのにね。警備員がキリー、はい、すいません、時間切れです。弁護人、あなたの考えを聞きましょう。わかりました。おう、敵ながらいい目してるじゃねえか。真犯人はなぜ非常ブザーを押したのですか。押すつもりはなかった。間違えて押しちゃったのか。しょうがないね。ボタンの機能を知るため、うん、これ何のボタンだ、気になるから赤いボタンを押しちゃうのわけないので、ボタンを押せば警備員が駆けつけてくる。犯人の目的はまさにそれだったのです。自分で呼んだというのですか、警備員を。まあ結果的には来なかったんですけど、パンチ食らってたからね、警備員さん。まあ、本来であればもっとこじれたことになってたんだろうな。泣かせる犯人じゃねえか。自分の罪を悔い改めて自首しようとしたってわけが。違うよ、そうじゃありません。非常ブザーが鳴った時、社長室には3人の人物がいた。被害者のブス島社長、彼はすでに死んでいます。被告人の優作くん、彼は殴られて気絶しています。そして3人目が問題の真犯人です。何回このシルエット特徴的すぎんのよ。そうなりますね、あんなに前髪尖ってんの、あと毛利蘭しかいないのよ。さてこの状況で真犯人だけが逃げたらどうなるでしょう。部屋の中に残るのは被害者と天杉優作の2人。そんなとこに警備員がやってきたら、誰が見たって僕が犯人じゃないですか。そう、それこそが真犯人の目的だったのです。天杉優作に殺人の罪を着せることこそが。このマスキこのグルーッ。わざわざ飲むなよ、ダメージ食らうのに。静粛に。どうやらまた煮えを飲まされたようだぜ。また飲んでるよ、煮えコーヒー。煮えコーヒーっていうのはアイスコーヒーかもしれない。なるほどさ、一体誰なんですか。僕を犯人にしようとしたのは、いや待てよ、犯人って言えば僕も一応怪人だし偉そうに。なるほどくん、犯人ってこれからそいつをここへ引きずり出してやるんだよ。でも一体誰なの。はっきりした証拠はないけど考えてみるしかない。犯人は優作くんの正体を知っていた。そしてあの晩警備に呼び出されていたことも知っていた。やつはそれを利用してこの殺人の計画を立てたのさ。それでは伺います、天杉優作に罪を着せようとした殺人犯は誰なのですか。まあこいつだろうな、いろいろな、1回目で知っちゃってるからな。他にもいないしな、行ってみよう。名探偵、欲しいだけ愛が、彼しか考えられません。名探偵、欲しいだけ愛が、あの怪人仮面マスクですか。裁判長、たった今隣の法廷で裁かれているのは怪人仮面マスクなんかではないのです。彼こそが武士島黒兵衛を殺害した真犯人だったのです。そうだよ、静粛に弁護人、説明を。窃盗罪と殺人罪、罪が重いのはどちらでしょうか。それは比べるまでもなく殺人罪でしょう。殺人罪は現行法では極刑の可能性もありえますからな。昨日の法廷を思い出してください。欲しいだけ愛ががじあ間違えた欲しいだけ愛がの声出しちゃった法廷は大喝采の渦でした。名探偵が大盗賊、盛り上がるぜ。そいつは殺人者となるより大盗賊として有罪になる。
それが欲しいだけアイガの本当の狙いだったのです。有罪に。仮面マスクには殺人が起こった時刻の完璧なアリバイがある。あるね。この通り高菱屋で壺を盗んでいたというアリバイが。つまり怪人仮面マスクとしての有罪判決こそが欲しいだけアイガのアリバイ工作だったのです。有罪判決がアリバイですって。なかなかうまいこと考えたよなこれな。もうそろそろ時間だぜ。何がですか。欲しいだけアイガの判決さ、難しい裁判じゃねえからな。休廷して判決を組み止めるなら今しかねえぜ。とは言っても名探偵の殺人罪を立証できる自信があればの話だが。欲しいだけアイガの裁判は日本中の注目を集めています。それを中断させた上、もし殺人罪の立証に失敗すれば、被告人天杉優作に対する判決は揺るぎないものになる。天杉でも優作君はやってない。いいのか本当に。ギャンブルでかけていいのは自分の命までだぜ。なるほどさん、僕あなたを信じています。優作君、だからやっちゃってください。俺ここのやっちゃってくださいめっちゃ好きなんだよ。あの1話からの流れの信じていますからのやっちゃってくださいで、ここのやっちゃってくださいだけ山杉くんのこの叫びがちょっと別物なんだよな。好き、めっちゃ好き。そうは言っても僕の決断で優作くんの人生が決まる。僕にそんなことが許されるのか。なるほどくん、なんだ今のは。迷ってはダメ。なるほどくん、依頼人のために信じた道を進むの。この声は千尋さん。裁判長、直ちに休廷を要請します。これね、ここでいいのがさ、隣に迷いちゃんいるけどさ、千尋さんはもう出てきてないのよ。なるほどくんの中にいるのよね。それがあんたの答えかい。よろしい、私も腹を決めました。これより20分間本法廷は中断します。なるほど君、欲しいだけ愛顔を召喚しなさい。はい。ここで裁判長も乗ってくれるのがいいよな。裁判長との、もちろん裁判長は判断する場所だけど、なんというか信頼感があるのはいいよな。おめえがやってんのかい。いかがですかな愛が探偵殿。アイヤアウチケンジ殿、なかなかやりますな。アイヤアイガタンティ殿、あなたの方こそ。そこまで。めちゃくちゃなんかかっこいい髪型してるよな、ベッカムみたいな。本法廷はこれ以上の審議の必要性を認めません。被告人欲しいだけアイガにたった今判決を言い渡します。まあ本人がな、罪認めてると早いんだろうな。待った、その判決ちょっと待っていただきたい。これは弁護士殿、我が法廷へようこそ。お前の何ですかあなたは。顔よ。僕は弁護士のなるほど龍一です。たった今その男欲しいだけ愛がを告発します。告発、この怪人仮面マスクをですかな。その人物は怪人なんかじゃない、ただの殺人犯人なんですよ。なんですと。いい顔してんじゃねえか。いやー、この展開熱いよな。だからスピード勝負だったわけですね。この判決が出ちゃう後だとね、もう怪人だって決まっちゃってるからね。はい、それでは